ばんは。こんばんは。はい、2017年5月の11日、はい、第29回目、はい、介護ラジオ始まりました、はいはい、今日はですね、このメンバーでお届けしていきたいと思います、はい、笑顔ケアの古賀です。今日もよろしくお願いいたします。はい、ありがとう、足立の三田です。よろしくお願いします。はい、綾瀬駅から徒歩3分。3分。東京未来大学福祉保育専門学校の介護福祉科教員の椎野です。よろしくお願いします。ありがとうございます。はい、今日はですね、どんなテーマでやっていきたいかと言いますと、まずは介護のツボは椎野先生にお願いしていきたいと思います、はい、そしてですね、本編ではゲストを迎えて訪問マッサージに関して3人勉強していきたいと思いますので、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ということで、まずは介護のツボ担当の椎野先生、よろしくお願いいたします、はい、お願いします。と、その前にすごいシャツを着てますね。 ありがとうございます。そうですね、はい、見えますか？ダダ星人がいて、ぜひアップにしてください。ジャミラがいて、そうなんです、カネゴンがいて、エレキングがいて、セブン、ウルトラマンセブンの強敵でしたよね、はい、エレキングはね。そうです、うん、そうなんです。バルタン星人もいますね。います、いろいろいます。どこで買うのって結構聞かれるんですけど、聞きたいです。あの、普通にちゃんと探したら売ってます。ちゃんと探さなきゃ売ってないの？ルミネにも売ってますし。ルミネに売ってる、はい、あのコラボ商品なんですよ。なんとかシャツとなんとかのが、次回はバカボンで登場したいと思ってます。すごい、すげー、はい、バカボンド、うん、またほら、ちょっと滑った、はい、滑りましたと、はい、宮本武蔵ではないそうです、はい、違います、はい、ということでお願いします。はい、はい、では早速ですが、はい、こちらの、これ写真なんですが、写真なんですかそれ、はい、写真見てください、はい、この写真何が見えますかね。いや、黒の、黒です、はい、はい、真っ黒です、うん、はい、ちょっと縦線が見えます。縦線が見えます、はい、はい、そう、何も見えないってなりますよね、はい、今日はダイアログインザダークを紹介したいと。なんか映画のなんか題名みたいな感じはい、近い映画もありましたね。あ、そうですよね、はい、で、こちらはダイアログインザダークは、はい、暗闇のソーシャルエンターテインメントと言われていて、全国30、全世界39カ国以上で開催されているエンターテインメントと言われています、はい、参加者は完全に遮断、光を遮断した暗闇の中で、暗闇のエキスパートのアテンドのもと、さまざまなシーンを体験することができるというものです。暗闇のエキスパートって、はいはい、分かりやすく言うと視覚障害者の方、はいはい、あ、確かにエキスパートですね、はい、で、真っ暗の中を案内してもらうという流れになります、うんうんうん、で、先日私行ってきました、はい、おー、はい、すごい。日本では東京と大阪で体験ができるので、はい、なんか東京っぽい、東京っぽい、はい、東京っぽいです東京っぽい、はい、で、はい、このダイアログインザダークは東京では今言ったように、はい、神宮前で、あ、神宮前でなんです、はい、はい、小学生2500円、大人5000円くらいの学生料金とかもありまして、はい、まあ、ちょっと高いと感じられるかもしれませんが、うんうん、行ってよかったんです。あ、そう、もう本当にもう全部仕事を辞めてでもここで働きたい。あれ、そんなこと言っちゃうと大丈夫なんですか、はい、そんなこと言っちゃうすごい魅力的なところ。あら、そうなんですか、はい、で、今説明した通り、はい、暗闇に入っていきます、はい、で、私が行った回はお一人様の回だったので、はい、あの、こう全員8人グループになるんですが、全員知らない人同士、全員初めましてというメンバーで、で、その中にもちろん名前も知らない人たちが中に入っていきます、はい、で、中に入るとこのエキスパートの方がいらっしゃって、まずは初めに白杖、はい、白い杖と白杖、はい、あら、またガヤか今日はそうです、白い杖と書いて白杖を持たせてくれます、はい、で、見たことあるかと思うんですけど、はい、まあ、白い杖、目の見えない人が持っているっていう風なイメージがあるかと思います、うんうん、はい、で、これを持たせてもらって暗闇の中に入っていきます、うん、あ、ずっとその間はその杖を持って移動してるんですか、はい、持ってます、うん、これで目の前の足だとか、あと音で響きながらいろいろなことを感じたりとかする、うん、ってことはもう目が見えない視覚をこうなんか遮断している状態で入っていくってこと、はい、そうです。この後で真っ暗の中、本当に真っ暗の中に入っていきます。その時に椎野先生は目を
開けた状態なんですか、目を閉じてるんですか。開けた状態です。あの開けた状態なんだ。そうです。メガネは取ってもいいですよって言われたんですけど、うん、なんか私はないと不安なので、うん、アイデンティティですもんね、はい、なんか微妙に言えてないような、はい、アイデンティティかけて入っていくんですが、はい、うん、あの真っ暗すぎて目が慣れるとかっていう、真っ暗すぎる、あの真っ暗で本当の非常灯とかもう何もないので、うん、目が慣れるとかすらありません、うん、いつまで経っても真っ暗です。すごいね、そんな空間を作れるんですね。そうですね。で、あんまりネタバレしすぎないように今日はご案内したいと思うんですが、うん、ね、はい、知りたいけど、はいはい、うん、で、その真っ暗の中で、はい、そのメンバー、初めましての人たちで皆さんで自己紹介するんですよ、はい、で、8人いますので、はい、例えばミタパンと呼んでくださいとか、はい、あと、はい、可愛く言ってください。あ、僕なんですね、はい、こうちゃんですとかモーリーですとかペイと申しますとか、なるほど、ペットね、うん、そうです、うん、こう皆さん呼んでほしいあだ名と自己紹介をしていって、はいはい、でその中でいろいろ一緒に体験をしていったりだとかします、うん、でだんだん慣れてくると、うん、こう、あ、怖いっていう風にキャーキャー言う人とかが増えたりとか、キャーキャー言う人がいたり、はい、あとはあのこっち来ていいですよとか大丈夫ですよとか、うん、っていう風にこう頼もしい関係ができてきたりとか、はい、あー、っていう風なのが、そのチームの中で関係性ができてくるってことですね。お互い声掛け合って、うん、あの助け合うみたいな感じになるんですかね、うんうん、でそれができてくると、ええ、この人、この声の人はこの頼もしい人だとかっていうことがいろいろ分かってきて、うん、関係ができてきます。なるほど。入る前はこう全然話したこともなくって、なんか誰だろうこの人みたいな感じだったのが、ええ、だんだん関係ができてくるんですね、うん、で暗闇の中ですが、うん、足の裏で芝生を感じたり土を感じたりだとか、あと草木が生えてたりとか、うん、草木の香りとかが建物の中なんですが、そういうのを感じていきます、で公園みたいなところがその建物の中にありまして、公園かどうかはちょっと見えないのでわからないんですが、はいはい、それに近いところがありまして、うん、その中でみんなで遊んでみましょうみたいな風になって、で私たち8人で初対面の人たちと、あのだるまさんが転んだして遊びました。へはい、暗闇です。だってどういうことですか。視覚が視覚がない状態で、うん、だるまさんが転んだって、はい、だって基本的に誰かが転んだのが見えるからじゃないですか。転んだのがね、そう、はい、見えるからね、そうなんです。だけどこう振り回あの振り一応鬼は振り向くんですが、うん、カサカサって音がしたりだとかをすると、うん、こう、あ、こうちゃん動いたって言うと、こうちゃんが動いた感じとかがするんですよね。え、キャーとかってこうちゃんが言うので、こうちゃん動いたでしょって言うと、まあ自己申告ですよね。でこうじーっとしながら近寄っていく人とかがいたり、はいはい、ずっとこう心配してくれる人がいたりとか、またさらに人間関係ができてきます、うん、なるほど。で最後はあの暗闇の中を走り回りました。みんなで走れるもんなんですか。意外と走れたんですよね。なんかやっぱりあの目をつぶって、まあ今のねこの世界生活の中で目をつぶって歩いてって言われても、うん、ちょっとやっぱりまっすぐ歩けてるつもりでも全然実はまっすぐ歩けてないことが多い中で、はい、走り回れるんですか。あの90分の体験の中なんですが、60分くらい体験をしていくとだんだん慣れてきて、でここに人がいるとかっていうのをだんだん感じれるようになってきてました。なんか感覚、五感の中の視覚が奪われても、はい、他の部分が研ぎ澄まされていくってことですか。そういう感覚でもない。そういう感覚がなんとなくできてきまして、で次に通された部屋は、うん、実はみんなでカフェに行きます。暗闇の、はい、暗闇の中でカフェに行って、はい、いくつかのメニューを紹介されて、うん、その中から好きな飲み物を頼んだり、うん、食べたりとかするんですよね、うんうん、で、あの渡したお金が、うん、自分ではこう1000円札持ってたから、うんうん、1000円って分かってても、うん、相手の人が1000円って分かってくれるのかなとか。そうですね、1万円出しても見えないからそれ分かんないですよね。でも分かるんですよっていう説明をしてもらえたりとか、うんうん、なんで分かるんだ。大きさがちょっとずつ違ったり、うん、厚みとかなんかその触った感じがちょっと違うとか、はい、そうなんです、うん、ちょっとざらつく場面があったの、ざらつくところがあったりとか、うん、ちょっと違うんです。あ、ちょっと、あ、
そうなんだ。でお釣りをもらった時にお釣りもちゃんと確認してくださいって言ってさ、うん、触るしかわからないので、うん、あ100円玉ちゃんとあるとか、うん、これは500円玉だとかっていう風に、うん、すごく自分の感覚を使って感じていきます、うんうん。でメニューはもちろん店員さんも覚えてなきゃメモとかできないので、うんうんうん、じゃあこうちゃんこれですね、ミタパンこれですね、うん、みたいな、はいはい、全部覚えてもらって、はいはい、でその中でもこうワインを注文するんですよね。でワインね。そうです。そうするとワインくださいって言って白がいいなって言ったとしても、はい、お店の人は白か赤かは見えないので味わってくださいって黒しか、はい、言うので、うん、味わっていくと普段あんまり白とか赤とか色で感じてたんですけど、うん、味でわかるもんなんですね。で香りを楽しんだりとか、うん、お料理を楽しんだりとかっていうようなことの感覚がとっても楽しかったですね。なんか一生懸命なんか味わおうとするからなんかいろんな言葉を探そうとするんですかね、はい、やっぱりね。でこう相手と一緒に伝えるときに、うん、これとかそことかそこにあるあるって言っても、うん、そこってどこみたいな、そうですよね、うん、なってこう相手の触ってここだよとかっていうふうに、いろいろなコミュニケーションが取れて、うん、最終的に初めての初対面のみんなだったんですが、うん、すごく仲良くなれて、うん、人間関係の構築もとっても学ぶことができましたね。なるほどね、はい。で私たちのアテンドしてくださった方のお話なんですが、うんうん、見えないことは大変なことなんですが、うん、でも、うん、感じることはできる、うん、で伝わることはたくさんある、うん、というようなことをお話ししてくれてました、うん。あとは今駅のホームでこう事故があったりとかしたので、うんはいはいうん、今駅に行くといろいろ声をかけてくださるそうなんです、はい、いろんな人が、うんで、うん、大丈夫ですかって言ってもらえるんですけど、うん、結構大丈夫なんですって、うん、だけど、大丈夫ですかって言われて、うん、あ大丈夫じゃないけど、うん、じゃああなた何してくれるの、うん、何ができるのって思うそうなんです、うん、意地悪な意味じゃなくて、うんはい、なので大丈夫ですかではなくって、うん、私西口まで行くのでご一緒しませんかとか、うん、エレベーターまでご案内しましょうかって言ってもらえると、うんうん一番ありがたいな、まあ、確かに大丈夫ですかって言われていや大丈夫じゃない確かに大丈夫じゃないですって言った時にえじゃ あそうですかっていう話になっちゃいますよね、うんはいうん、慣れた駅は心配ないそうなんですけど、うん、初めての駅はやっぱ西とか東とかがこう、うん、なんか改札とかが見つけにくいそうなので、うん、改札わかりますかとかの声かけが、うん、もしかけてもらえるなら、うん、とあとは、うん、大体大丈夫なので見守ってもらうこともありがたいですっていうふうに言ってました、うんね、やたらと声をかければいいってもんでもないみたいな、はい、最近は本当に歩くと1分おきくらいに皆さん声かけてくれるんですって、うん、あと駅の駅員さんとかがよくすごいらしいです、なるほどね、ありがたいことなんですが、うん、っていうふうに言ってましたね、はい、で、いろいろでは最後もう一回さっきの写真、黒い写真を見ていただきたいですが、お三田さん面白いことを言う、はい、チャンスですね、はい、ハードル上げないでくださいね、うん、では行きます。はい、はい、音もいいですか。はい、朝の光景は見えましたか。朝の光景見えましたけど途中からチャーハン作っちゃうのかなと思そうですね、卵やデリラとかなんてのは感じました。朝チャーハン朝チャーハン俺いけるので朝チャーかな。朝チャーですか、そんな感じでした。朝チャーって言葉初めて聞きました、うん、今作りましたけど、ね、
で今言ったように、はい、見えないんではなくって、うん、聞こえないわけではないので、うん、分からないんではなくって感じることはできますし伝わることもたくさんある、うん、っていうようなことをおっしゃっていて、でかつこう障害があって良かったとは言えないけれども、うん、でもどう生きるかは自分で決めることができるので、うん、私はこの仕事で働いていきたいっていうふうにおっしゃってたので、なるほど、ね、すごくかっこよかったですね。なかなかそういうふうに言い切れるっていうところがまた、はい、なんかいろいろなことはあったんだろうけども、やっぱり自分自身その目がね見えないとか暗闇の世界が決してマイナスに捉えてるわけじゃなくて、そこじゃなくてもっと感じることができるんだっていうのは見えることよりも大きくなってるんですよね、はい、ね、そうおっしゃってましたね。すごくかっこよくって、このかっこいい人たちと一緒に働きたいなって思ってました、ね、はい、なるほどね。ちなみにですが、はい、いろいろなこう視覚障害の方と関わるっていうことができると思うんですが、私今日は出してないんですけど、視覚障害の害を漢字で書くとか漢字を変えるとか、ひらがなで書くとかってあった時に、視覚障害の方って弱視で見える方もいらっしゃるんですけど、こう機械を使って読み取る時もあるんですよね。よくこうスマホとかでも読み取り機能ってありますよね、そうすると、ひらがな、そこをひらがなに変えてしまうと、読み取り機能がこう機能しなくなって、こう違う読み方をしてしまったりとかっていうようなことがあるので、視覚障害系のインターネットサイトとかは漢字で使っているところが結構多いそうです。なのでこの害は古い害って言われてる害だなっていうふうに言ってる、言われてる反面もあるんですが、そういうふうに読みやすさとかっていうところでは読み取り機能が反応するっていうのもあるそうなので、ちょっと豆知識でした。あ、なるほどね。なんか奥深い感じでしたよ ね、 ね、やっぱりね、はい、常設でやられてるんですか、それとも、はい、期間限定なんですか。ずっとやってます。あ、いいですね。ずっと、ね、はい、そしたらそこで雇用も生まれるしね、はい、で曜日も曜日によって内容が違ったり、季節によって感じられる花の変わりとか、そういうのもあるんですね、変わったりするようなので、ぜひ私もまた行ってみたい。なるほど。それは一人だけじゃなくて仲間とも行けるんですか。はい、研修とかでこう団体で受け付けたりとかしているようなので、こう交流をしたい時とか、あと一人で行きたいとかっていうのもいろいろなバリエーションがあるようなので、ぜひチェックしてみてください。なるほど。三田さん一緒に行きましょう、はい、行きましょうかね、はい、ちょっとコミュニケーションの取り方っていうのは視覚だけじゃなくて、はい、相手を感じることが必要なのかと、そうですね、いうところでしょうか。はい、では以上介護のツボでした。はい、ありがとうございます。先生ありがとうございました。はい、いいですね。なんかそういういろんなね、新しいことにチャレンジしていくことってすごく大切だなと思っておりまして、実は私事ではありますが、私もですね4月から訪問介護部会で副部会長をやらせていただくことになりまして、でちょっとそういう新しいことをチャレンジしようっていうことをですね、ここのところ凝ってるんです。実はこうゴールデンウィーク中もですね、ちょっと気になってるラーメン屋さんに初めて行ってみたり、ラーメン屋さん、太鼓式マッサージにちょっと初めて行ってみたりしたんですけれども、三田さんなんか凝ってることとかあるんですか。ありますよ、もちろんありますよ。結構凝り性ですもんね、はい、パリパリも体凝ってます。体です。体も凝ってます。体凝ってます、本当に凝ってます。でおまけにもう四十肩なので、まだ30代なのに。いやいやいや、すいません、ありがとうございます。もう40代です。40代です。でちょっとね恥ずかしいんですけど、はい、ね、こうやって手を挙げるじゃないですか、はい、でそうするとわかります。あ、本当だ。 これなんか左、ここで左手の方は、左の方はこの辺まで来ると引っかかるんですよ、うん、実はもっと上がるでしょう。いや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 、上げてみな。いや、上げるとちょっとね痛みがあるんですよ。だからこっちはパッと上がるの、こっちはパッと上がるんですけど、こっちはね上がりにくいんですよ。で、常にねこうやって肩を動かしたりだとか、うんうん、夜ゴロンとしてる時もこっちの左手は、高く上げるようにしたりとかして、日々ねちょっとねやってないと固まってきちゃうんですね。なんかダメっぽいんですよ。でおまけに体も凝るので、余計に負のスパイラルですね。なるほど、はい、なるほど。
確かに一緒に筋トレしてる時も、はい、左の可動域がちょっと可動域っておかしかったですもんね。切ないから可動域って言わないで。そうですね。でもそんな三田さんに朗報です。おっとです。今日はいい先生を呼んでおりますよ。はい、ありがとうございます。はい、ということで関口先生お願いします。はい、どうもはじめまして。関口正明です。ということでですね、あの三田さんが非常に四十肩だということですので、そうなんです、四十肩なんです。あのデモンストレーションじゃないですけれども、はい、教えてちょっと楽にしてあげて、はい、ちょっと息の根止めてみたいな感じになっちゃいますけど、はい、はい、左ですね、はい、左です、はい、どれぐらいまで上がるんですか。大体こういう感じですか、ね、それわざとじゃなくて違うんですって。だからこの辺までこっちはスッと上がるけど、こっちはこの辺からもう引っかかるんですよ。はい、ちょっと頑張って上げてみなよ。ガヤうるさいな。あれ肩だけど後ろからじゃないんですか、はい、あ、肩揉む時って後ろにね、はい、回ってやる感じがしますけど、はい、うん、横からのアプローチなんですね。横からのが分かりやすいですね。分かりやすいですか。分かりやすい。筋肉を真上から捉えるので、やっぱり肩揉むときって、はい、あの大体両方でこうやってやるじゃないですか。こうやって両方で。これがもう背中の方になっちゃうんですよね。あ、そうなの。あ、じゃあどっちか。そうですか。うん。お、またね。グキってやっちゃうと多分。ちょっとね、この今ねこれ痛いんですよこれ。今見るところですよ。北、ね、さんの顔の。ちょっとね痛いんです。喜んでる顔。そっちはね大丈夫です。後ろの方が、はい。そっちの方がねちょっと痛いですよね。でも嬉しそうな顔してますね。まああの三田の身は M ですから。だそうですよ。はい、そのキレの悪いところ見せてます。ヒロシは H だし。いや H 関係ない。ちょっと肩動かしますね。はい、あ、なんかで下ろします。はい、はい、もう一回、はい、これ3回いきますよ。はい、はい、もう一回、はい、はい、今度上に上げますので、その後後ろに開きます、はい、おおっていう、ああちょっと、はい、もう一回いきましょう。ちょっと声が出ちゃいますね。はい、ちょっと軽く動かしますね、はい、痛みどうですか。さっきよりかいいですよ、ね、さっきよりかいいです。はい、はい、ちょっと自分で上げてみてください。はい、はい、あれ、あれ両方上げてみます。こっちはこういうの、まだ若干左下がってますね。あ、ちょっとマシ、すごい。そうだから、あの言っておきますけど、あの私はお年寄りじゃないので、まだその年じゃないので、あのさすがにこうはなりませんからね。はい、ただやっぱりこうさっきはこの辺だと引っかかる感じがするんですけど、うん、それがスムーズに上がるような、そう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 です、本当に。ということはすごいですね、今ほんの数分 で、はい、数分でこんなに効果が出るんですね、はい、そういうことですね。そして改めてゲストの、はいはいはい、ご紹介をさせてください、はいはいはい、在宅治療サービス、はい、訪問リハビリマッサージ関口マッサージの関口さんです。はい、はい、よろしくお願いいたします。お願いします。お願いします。今日はですね、関口さんを迎えて、訪問マッサージとは何ぞやということに関して一緒にお勉強していきたいと思います。はい、ここからはですね、はい、進行を三田さんに変わりたいと思います。はい、もう左肩も軽くなって、はい、ありがとうございます。滑舌も良くなったでしょう。もう滑舌はね、きっと良くなるはずですからね。ありがとうございます。じゃあここからちょっと進めさせていただきます。はい、お願いいたします。今日はですね、まあ訪問マッサージということで、あのまずもう本当に初歩のところで、はい、うん、訪問マッサージって、うん、まあどんなサービスなのっていうところなんですけど、まあもちろんね、訪問してマッサージしてもらうことは分かってますけど、はい、まあどんな方がね、はい、利用できるのかとか、うん、まあそれの保険だって介護保険なのか、うん、医療保険なのか、うん、まあまあ、この番組は介護のことをやってるので、はい、まあ介護保険なのかなんてこともやっぱり疑問に思う方もいらっしゃると思うので、はい、その辺からまずちょっと、はい、でまず訪問マッサージというのはですね、はい、要支援1から要介護5までの方であって、歩行困難な方を対象にした、うんうん、で医療保険を使った制度ですね。あ、まあ、はい、認定の方は、まあ、要支援1から要介護5っていうことですけども、はい、まあ認定受けてる方っていうのは何かしらこうなんか障害というか生活に支障があるという。そうですね。で歩行困難っていうのは、うん、例えば歩けないとかそういうこと、はい、歩けないというか、まあ、自分で通院ができない方ですよね。なるほど、なるほど。
通院ができない方が、うん、まあに対してこう、はい、お家に来てもらって、そうですそうです、じゃあそれっていうのはもう来てもらうのは、はい、じゃあ来てって言えばお願いできるって話になるんです、まあうん、まあそれは関口さん来て、うん、まあね、そういうことになっちゃいますね、まあ、本格的にサービスを始める前にですね、一度無料体験というのを設けてまして、うん、そこでシステムのご説明だとかご料金の説明をさせていただくんですけども、うんうん、基本的にマッサージを始める前には主治医の許可が必要なので、あ、はい、じゃあ電話して、じゃあそれがね、分かりました、じゃあこれから行きます的な感じではないっていう、まあ、そんな感じなんですけども、うん、まあ、同意書の方同意書の方は私が用意して、なるほど、そうですね、まあ、その辺は軽やかに動くフットワークよく動くけれども、うんうん、筋は通さなきゃいけないということですね。ただその同意書とかっていうのは、うん、はい、これは例えば患者さんっていうかね、お願いする人が、はい、持っていくのか、はい、それとも関口さんとかが、基本的には患者様もしくは患者様のご家族にお願いしてるんですね、うん、まあ、なぜかというとやっぱり患者様が求めるサービスであって、うん、私がドクターの方にお願い行ってしまうと押し売りになってしまう可能性があるので、うんうん、なるほど、うん、確かに私が動いた方が患者様の手間は取れ、うん、省けるんですけども、うんうんうん、まあ、そういう誤解も生じてしまうので、うんうんうん、なるほどね、はい、そうですか。そうするとじゃあ、まあ、基本的にはご家族がとか本人さん、はい、そうですね、まあ、身の回りの方ですね、うん、その人たちが、まあ、自分の希望をしっかり先生に伝えると、そうです、で、うん、先生と、まあ、よく話して、うん、 そうですね、その必要性をちゃんと考えてよっていうことで、そうですよね、うん、っていうことで、必要ない人にこのサービスを提供してもちょっと問題があるので、確かに、はい、そうですね、なかなかね、必要性って何じゃら 何かなって考えると、ね、なかなかその判断基準というのは、うん、まあ、私たち、ね、素人では難しいかもしれないですね。で、まあ、医療保険も、ね、使ってますからね、はい、どうですかね、やっぱり医療保険とかっていうのは使うっていうことになってくると、うん、やっぱりどうしてもね、先生の許可、うん、同意っていうことになってきますよね、やっぱり。ちなみに、はい、マッサージ、関口さんマッサージということなんですけど、はい、どういう資格をお持ち、国家資格になりまして、はいはい、私の場合はアンママッサージ指圧師という3つの資格が一括りになった免許なんですね。でその後鍼灸師といいまして針師の免許と灸師の免許がやってる方がいらっしゃいますね、はい、うん、柔道整復師とかっていうのは、まあ、柔道整復師でちゃんと資格があるんですけど、うん、それも国家資格であるんですけども、うん、主に訪問マッサージっていうのはその2社なのかなと。うん、なるほどね、うん、そうですか。なんかどうしてもね、どんな資格を持ってるのかなっていうのは、ね、名前は聞くんだけど、じゃあどんなことやってるのかっていうのが、うん、なかなかよくわからないなっていう方も多いのかなとは思いますけど、うんうん、ただ料金とかそういったことも、はい、来てもらうからにはお金が当然かかるわけですか。かかりますね、はい、でその辺って料金体制ってどんな感じなんですか。まあ、大体料金を抑えますので1割から3割程度ですね。うんうん、大体なんかおいくらぐらいなんですか。だ平均して 400-500円ってところだと思うんですけど、1回につき400-500円っていうのはその幅っていうのは、はい、同意書の内容によってちょっと変わってきてしまうので、はい、その内容っていうのはどういう、例えば全身を5部位に分けて、はい、全身を5部位に分けて、はい、肩、いや肩で腕です、ね、あ腕もう両腕両足あと体幹、はい、背中とかですね、あ、うん、あ背中や腰、はいはい、5部位に分けて、で1部位285円という形ですね。あで1割ホッターなんで28円。時間じゃないんですか。時間じゃないんです。部位なんです。部位なんです。へえ、面白い。あとは往診距離によってちょっと変わってきますよね。そうです、はい、距離によって違うと、うん、やっぱりちょっと料金がやっぱり若干、そうですね、遠方に行ってしまうとその分加算が出てしまうので、あ、高くなってしまう。基準は2キロです。なるほどね、はい、タクシー2キロなんかちょっと随分なんかまともな会話そうですか。2キロが基本の往診量という形ですね。なるほど。2キロ超えるごとに加算が入ってしまう。なるほど。ちなみに、まあ、いろいろね、マッサージの方を行ってるかと思いますが、はい、マッサージの効果が出やすい人って、出やすい人、どんな人になるのかな。確かに出やすい人、出にくい人、様々なんですけども、はいはいはい、
もう私も長年やってて効果で安いって方はやはりもう治したい、良くなりたいという意欲が強い人がやっぱり早いですね。なんかやっぱりリハビリとかあとは生活とかしててもそうですけども、うん、自分で何とかしたいって思ってる人は、ね、訪問介護なんかどうですか、なんか利用者さんなんかでその思いの強い方っていらっしゃるじゃないですか。そうですね、うん、ただ訪問、まあ、ちょっと話がそれてしまうんですけど、うん、太ってる人とか、うん、すごい痩せてる人とか、うん、まあ、様々な方がいらっしゃって、うん、訪問介護だとその場合身体介護でおむつ交換とかいろいろ大変さが変わってきたりすると思うんですよ、うんうん、マッサージの場合とかってどうなんですか、まあ、体型には関係ないですね。体型は関係ないんですか、はい、料金は変わらないですね。料金は変わらない、はい、で重症度によってもあんま変わらないですね。でも太ってる人の方がちょっとやりにくいなとか。もちろんあります。あ、それはあるんですか、はい、やっぱ大柄の男性の人の方が大変だとか、でもまあ訪問介護とかヘルパーさんだと、はい、まあ、どうしても例えばおむつ交換で、うん、どうしても一人じゃ難しい人とかって二人でやるっていうのもあるんですよ、うん、そうすると、まあ、状態とかによって、うん、まあ、料金が同じ1時間、うん、30分でも料金が変わってくる可能性がありますけど、うん、まあ、訪問マッサージの方二人でやるとかそういうないですね。じゃ特別 VIP コースですよね。本当です、うん、基本一人ですね現場は。はい、ちなみになんか病気とか、はい、そういうことによってその効果の差っていうのはあるんですか、うん、効果の差はそうですね、まあ、脳梗塞後遺症の方の関節拘縮の可動域改善とかは多いですかね。なるほど、うん、そうすると可動域改善って話になってくるとやっぱりマッサージもそうですけども、はい、こうリハビリ的なところも。そうですね、リハビリ的なことも入ってきますね、うん、なんかリハビリっていうと、うん、訪問リハビリとか、はい、どうしてもやっぱり私は介護保険をメインでやってるので、はいはい、ちょっとかぶってくるんですけども、うん、その辺ってこう住み分けというかね、はい、どうなんでしょうかね。そうですね、私の場合は介護保険の方の、リハビリの方、うんうん、ともうまいこと連携していきたいなという思いはあるので、うんうん、ね、リハビリの方ってやっぱ週2回も3回も入れないと思うんですよ。あ、確かにそうですね、だいたい週1回ぐらいだと思うんですね、うん、多くても。でその合間に私たちを入れていただければ、うん、リハビリの効率も良くなるんではないかと。そうです、なんか今ね、うん、筋トレもそうですけども途中でお休みを入れた方がいいですよね。そうですね、だから、うん、まあ、リハビリなんかも訪問リハとかでも、うん、こう毎日、まあ、もちろん毎日入れないんですけども、はい、1日おきとかにやって、うん、でその間にちょっと休みを入れたところで訪問マッサージさんとかで、はい、こう筋肉をほぐしたりとか、うん、ね、体をほぐした方が効果は上がるっていう、ね、はい、上がりやすいと思いますね。なるほど、うーん、その辺のなんか効果をなんかこう評価というか、はい、まあ、そういう見たり見直したりとかっていうことっていうのはどんな感じですか。そうですね、まあ、毎月経過報告書をケアマネさんに書いてますので、うんうんうん、まあ、それで評価していただければと思うんですね。なるほどね。どうしても私たちは週2回3回とお伺いする中で、うん、ケアマネさんって基本1ヶ月に1回、そうですね、1ヶ月1回ですね、うん、その分こまめに見ていられるので、うん、その分評価してあげてケアマネさんに情報提供いたすっていう感じをとってますね。確かにそうですね、うん、結構こまめに皆さん報告を、うん、1ヶ月に1遍、うん、こんな感じでしたよっていう、うん、まあ急なことでね、まあ、転倒があったとかはもうすぐ電話ですけど、ね、はいはい、うん、そうですね、なんかやっぱり その辺のね報告をいただけるかいただけないかでやっぱりその専門マッサージとか専門の方から、はいはい、専門的なこう報告を受けるのと、うん、なんとなくこんな感じっていうのはまたちょっと違うし、やっぱ生活と体の、ね、動きはまたちょっと違うと思うので、はい、そうですね、うんうん、その辺はなんか報告書の出し方っていうのもやっぱり違ってしっかりですよね。ただ報告書もガチガチに稼働費が何度とかではなくて、うんうん、まあ、こういうことができやすくなってますよとか、うん、そういう感じで書いてますね、うんうん、日常生活のことを踏まえて、うん、なるほど、うん、すごい僕の中での話にはなっちゃうんですけど、はい、例えばリハビリだと、はい、じゃあこれをできるようになりたいからこうしましょうとか、うん、じゃあ家屋評価をして、うん、それでこうするためにここで住むためにこういうようなリハビリが必要だよねっていう目的とか目標があっ
ってリハビリがある感じがするんですけど、うん、マッサージに関してってそういう目標とか目的っていうのはどういう設定の仕方をされるんですか？まず無料体験の時にですね、うん、患者様ご家族様とお話をして、うん、どうなりたいのか、うんうん、歩きたいのか、それともポータブルに移ればいいのか、うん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 、まずそこの大まかなゴールを決めさせてもらうんですね、うんうん、でまあそう1ヶ月だとなかなか結果出ないので、はい、まあ、3ヶ月6ヶ月スパンで見てもらって、うん、じゃあ1年後にはちょっとね立ち上がれるようになりましょうとか、うんうん、そんな感じで進めてますけども、うん、やっぱお年寄りの場合、うん、落ちるスピードがものすごい速いんですよ。これ以上悪くならないようにってところありますよね、うんうんうん、やっぱりでもマッサージをしたりすることで、まあ、もちろんゴールとして、はい、歩けるようになりたいとか、うん、そういうのもあるでしょうけど、うん、やっぱり体が楽になることで、はい、ちょっと外出が、ね、しやすくなったりだとか、ね、例えば今までそのデイサービスに、うん、あのまあ、ちょっと体ちょっときついからさ、うん、今日は休むわみたいな人も多分いると思うんですよ、うん、はいはい、でそういうのをマッサージ、訪問マッサージを受けることで、うん、そのなんていうんですかね、デイサービスとか、うん、その外出しやすくなるみたいなこともやっぱりあるんですかね。あると思いますね。すごい素敵、うん、やっぱりね患者様本人の意欲をね書き出してあげないと良くならない、うん、良くなるものも良くならないので、うん、そうですよね。なかなか一人で頑張れって言ったって頑張れないですよね。そう、言う方は簡単なんですよ、ね、でも今はすごくいいマッサージチェアがあったり、マッサージの器具たくさん出てて、この間テレビで AI を搭載したマッサージチェアをやってたんですよ、はいはいはい、そういうの器具とかはどうなんですか先生。そうですね、まあマッサージチェアとか、うん、私もたまに使うんですけどやっぱり使うんですね。使うんですけどもやっぱりそこは機械なんですよ、うん、強さの調整ができないんですね。うーん、でも強とか弱とか、弱とか中とか、弱でも強い方は強いんですよ、うん、人の感じ方はそれぞれなんで、10人といろなんで、うん、弱でも強いって感じれば、うん、怪我の元になるんですね、うんうんうん、内出血を起こしてしまったりですとか、うんうん、逆に今日でも効かないよって人も中にいるんですよ、うんうんうん、その微調整ができるのが我々の人間の手だなとは思ってるので、まあ確かにね、うん、マッサージチェアも気持ちいいですけど、設定している中での範囲の話だから、はい、そうですね、じゃあその今関口さんが言ったような微調整、はい、例えばこれぐらいであった方がいいのか、これぐらいであった方がいいのか、うん、なんかそういう微妙なところはなかなか機械では、うん、でやっぱ人間と話し合いながらできるじゃないですか。先生今日こっち痛い、 あっち痛い、そう、うん、こんぐらいだと痛いとか、うんうんうん、それができるのが一番のメリットだと思うんですよね、うん、ですよね、そこにコミュニケーションですね、コミュニケーションですね、うんうん、でもやっぱりコミュニケーションをやっぱり取っていって、うん、はい、まあ、相乗効果というか、う、ね、心も体もほぐしていくような感じにしていかないと、うん、やっぱりいい効果って、うん、出にくいですね。楽しくないとやっぱり出ないとは言わないですけど、出ないとは言わないけど、や、出にくいですよね、うん、そうですよね。でもやっぱり実際問題何でもそうですけど、楽しかったりとか、はい、興味が湧いたりだとか、学生さんなんかもそうじゃないですか、ですね、なんかつまんねえなと思いながらやっても全然ダメだけど、はい、確かにありますよ ね、つまんない30分と楽しい30分って長さ違いますよね。違いますね、あっという間ですよねだからやっぱそういうことを考えると楽しくっていうか気分よく、うん、まあ、マッサージをしてもらったりだとか、ちょっとね、あの痛いリハビリも少し頑張ってやれるとね、やっぱりちょっと違いますよね。三田さんところの利用者さんは、マッサージの人があの人がいいとかこの人はとかっていうのはいろいろ聞いたりとかしますか？しますね。やっぱり利用者さんの方からやっぱり、あの人さ、もうちょっと強くやってもらいたいんだよって言えばいいじゃないって言う時もやっぱりあるんですね、実際、うん、でもなかなかそのコミュニケーションってうまくいかないこともあるんですけど、うん、やっぱりそれがカチッとうまくいくと、あの人さすごいいいのよって、上手なのよ、だからねすごい楽なのって、でやっぱりね話しながらやってるから楽しいのよねって、楽しいのが先かよみたいなでもやっぱり楽しいからリラックスして、うん、できるっていうのもあるのかなっていう気はしますよね。だからもっとね、利用者さんの方も遠慮しないで、こうなんかこう 言うべきところは、うん、どんどん言っていただいて、直接、ね、言っていただいてもいいのかなっていう気はしますね。強いとか弱いとか、こうしてほしい、愛してほしいっていうご希望はどんどん言ってほしいんですね、うん、言わないと私たちね、わからないので、でもやっぱりそういう強いとか、はい、ちょっとこのさ、マッサージの仕方がさっていうところって、例えばその利用者さんとその対
ケアマネだったりとか、うん、対関口さんだったりって、はい、こうこれぐらいの関係でしかないけど、うん、本来そうじゃないんですよね。本来はみんなでサポートをしているわけだから、うん、例えば訪問介護がそこに入ってたりとか、うん、まあ、あのデイサービスが入ってたりだとか、うん、いろんなことがあるわけじゃないですか、うん、でその辺の本当はその連携っていう部分は本当は必要なのかなと思ってるんですけど、うん、そうですね、私もその必要性はすごい強く感じてるんですけども、うんうん、どうしても介護保険、医療保険という分けてしまうところはどうしても行政であるので、うんうん、あとはそうですね、担当者会議に訪問マッサージさんにお会いしたことないですね、三田さん。いや、あの、いやいやいや、ないですか？呼ぶことありますよ、やっぱり。ありますか？あります、あります。あ、でもね、本当に呼んだりします。うん、っていうか、やっぱり体のことを、うん、動きとかに関しては、はい、やっぱり訪問マッサージさんの方がちゃんと分かってるので、でね、やっぱりそこに来てもらってれば、はい、あの、ありますね、やっぱりね。そうですね。私も、私の入る時間帯に、終わる時間帯に合わせて担当者会議始まったりとかするのがあったので、それはご本人様も結構ね、リラックスしてお話ししやすくなっていいかもしれないですよね。逆になんか訪問マッサージが入ってもらった後にやった方が体も心もほぐれて、ね、かもみたいな、ね、いいですよね。逆に言いたいことも言っちゃうみたいな、でもそんなに言わないでみたいなあるかもしれない。でもあの、うん、どう連携するかとかってやっぱり紙で回すよりも本当は実際こうやって会ってお話しするのが多分一番いいのかなってやっぱり思うんですよね。だからほらケアマネの方はどうしてもやっぱりいつもねお会いしたりとか窓口になったりするのであれですけど、まあ例えば古賀さん の, あの訪問ヘルパーさんのところですけども、うん、例えば古賀さんとその訪問マッサージの方とか、うん、そういうリハビリの方とか、うん、直接お話しすることってありますか？なかなかないですね。なのでさまざまな事業所さんが入っているようなご利用様に関しては連絡ノートを設けて、うん、それで共有はするようにはしてますけれども、うん、それでもなかなか、ね、情報共有って難しいですね。そうですね、うん、ただね、今後は本当に多職種連携ということでやっていかなくてはいけないと思いますので、うんうんですね、今日私授業でそれやりました。多職種連 携, 多職種連携、はい、ちょっとどういう感じでお話しするんですか？もちろんその、うん、記録で伝えるっていうことや言葉で伝えるっていうこととか、うんうん、なので介護はその言葉だったの、うん、介護だけとかを知ってればいいんじゃなくって、うん、マッサージのことも全く知らないっていうわけにはいかないですし、うん、まあ、ちょっとは聞いた時に、はい、言ってることが全部何も分かんない専門用語だけでしたみたいなのだと役に立たないので、うん、専門用語を知らなきゃいけないよとかっていうような、うん、記録の授業でした、うん、今日は。なるほど。私もそういう連絡ノートを書くときは なるべく専門用語使わないようにするんですね、うん、稼働費が何度とか書いてもはって感じなので、うん、例えば手が上がるようになりましたとか、うん、以前よりスムーズに動きますとか、うん、そういう感じで書いてますね、うん、これ多分そこってケアマネージャーも同じで、うん、そのケアプラン自体を、うん、は誰のものかって言ったら利用者さんのものなんですね、うん、で私たちもついつい、うん、パパッと作ってしまった時とか、うん、急いで作った時に、うん、専門用語でちょっと入っちゃったりとか、うん、することが、ね、うん、あるんですよね、うん、やっぱりね、うん、そうすると何のことか分かんないですね、うん、利用者さんはね、そう、利用者さんが分かんないです、ね、そうそうそう、だから、うん、利用者さんが分からないものを、うん、これがあなたのプランですよって言っても何のことやらみたいな、うんうん、確かに、そうですね、だから分かりやすい言葉で、うん、まあ専門用語を使うことは決して悪いわけではないんだけど、うん、それがみんなが分かる共通認識の言葉であれば、うん、いいのかもしれないですけども、そうですね、うん、その辺は私たちもちょっと気をつけなきゃいけないなっていう。そうですよね。そうですね。だからなんかなかなか連携と一言で言ってもなかなか難しいけども、ね、ケアマネージャーとだけではなくて他の事業所さんともこう、うん、うまく連携ができることをやっぱり考えていかないと。なんか私なんか訪問リハさんと、うん、あ、はいはいはい、一回見学させてもらったんですね。訪問リハさんやってるところを見させてください。あ、でその方訪問リハが週1回、うん、はい、で私が週2回入ってる、うん、で訪問に入る時間に私合わせますんで見させてくださいとお願いしたんですよ、うん、あ、はいはい、ぜひ見てくれって言うんですよね、うん、今までそういうことってあったんですか？あんまないです。やっぱお互いの、ね、理解がないとなかなか、そうなんですよね、ね、うん、逆にその訪問リハの方が私が入った時に見に来ましたからね。あ、それはすごいいいことです ね, そ, ですね、うん、その利用者さん幸せですね。そうですね、なかなかね、またいいケアマネさんついてますね。そうなんですよね、まあ、それでじゃあ
リハビリではこういうことあるんで、うん、じゃあマッサージではここを補ってくださいとか、そうですよ、ね、話し合いができるんですね。まさしく連携ですね。これが本当多職種連携です。そうですよね。でもなかなかそういうふうに、うん、あのうまくいかないこともやっぱり多いけども、うん、やっぱりみんながそういうことを少しずつ考えたりだとか、うん、どういうふうにしたらお互いの領域を共有できるかなっていうのをやっぱり考えていかなきゃいけないんですね。そうですね。ただねなかなかそれをどこで話すかとかないですかね。いろんなね、うん、あの弊害はあるけど、はい、そうなんですよ、みんな忙しいしね。そうなんですよね。そうなんですよね。みんな忙しいんですよね。そうだからそのね忙しいっていうのは、うん、言っちゃうんだけどね。でも一切忙しいんですよね。だけどやっぱりあのこれじゃいけないなっていうのはやっぱりある、うん、でそこで忙しいじゃなくて、うん、そこを忙しいけれどもやっていけるっていう事業所が生き残っていく時代にはなっていくと思うので、忙しいだけじゃダメですよね、うん、はい、あれなんか向こうでうんうんってうなずいてる。だってそんな中でですね、関口マッサージでは対応時間がなんと午前9時から午後10時までです。どんだけ働くんですかそれ。何十時間労働ですかっていう。でも夜10時までとは歌ってるんですけど、実際は夜の7時ぐらいで終わってます。本当ですか、はい、ただ実費の方が入るとそのやっぱ寝る前に受けたいって方がいるんで、寝る前にマッサージ、それあれですか、定期的に入ってるんですか。いやまあ隔週ですね。あ、でも隔週、うん、寝ちゃいます。そのまま寝ちゃいます。関口さんは自分自身のケアはどうしてるんですか。自分自身のケアはですね、うん、あの仲間にお願いしてます。あ、じゃあ自分もマッサージをしてもらうんですか。はい、もちろん。あのそういうお仲間の中で、うん、お互いこうなんかそういう、はい、お互いの体のケアっていうのをしたりはするんですか。私はされる方なんで。あ、される方。そうですね。そうですよね。結構、まあ、肉体労働じゃないですけど、はい、体が資本な仕事ですね。そうですね、うん、かなり。でも1日何件ぐらい回る。1日今だいたい7件8件です。7、8件ってすごい。あの1人に対してだいたい30分ですよね。で30分、まあ、もちろん強弱あるにしても、はい、揉み続ける、なんかこうやり続けるっていうのはかなりの重労働ですよね。うん、でもそうでもないですよ。握力すごくないですか。ないですよ。いや今軽くやってますよね絶対。あの結構握った瞬間絶対あの軽くやってます。後で小賀さんとやってみてください。でもやっぱり体のメンテナンスも、自分の体のメンテナンスもやっぱりしないと、まあ、はい、やっぱりかなり大変。まあ正直きついですよね。実際のところ、はい、やっぱりかなり凝るわけじゃないですか。もうたまに背中が痛くなるんで、ガチガチです。その時はもうお願いをして、実費で治療してもらいます。へえ、実費です。仲間内価格はないですね。まあ、それやっちゃうとなあなあになっちゃうんですよね。そうですね。やっぱお互いプロとして仕事をしてるんで、お金を取ってくれってお願いしてるんですよ。でもそれはいいことかもしれないですね。確かに。でもただだからこれでいいよねって言われても嫌なんで。まあそうですね。確かに。ちゃんとお金払うからちゃんとやってくれと。でもやっぱりね、私もそうですけど。定期的に揉んでもらうってなかなか忙しくて行けないんですよね。なかなかね。だからよく言われるのは、私なんかよく言われるの、たまに行くと、いやもうちょっと来た方がいいんじゃないですかねって言われるんだけども、でもね、行けないんですよね。なんかこう自分でもこう少しこれやるとちょっと楽だよっていうのってなんかありますかね。もうストレッチしかないですよね。ストレッチ、はい、ちょっと三田さんの左肩にいいストレッチを教えてください。いいストレッチは、まあ、はい、腕を伸ばしていただいて、はい、まあ、肘をですね、はい、でぐーっとこっちにひねる。あ、すごいありがちなやつですね。そう、ありがちです。これが大切なんですね。大切ですね。あとはもう万歳です。手を組んで万歳ですね。ぐーっと、まあ、ちょっと痛いと思うんですけど。そうなんですよね。この辺からね、痛いんですよ。まあ、おじいちゃんみたいな感じ。もう本当肩をこうどんどん動かすことですね。肩甲骨が、はい、あの動きが悪いと、うん、
どんどんなりますねって言いますよね。だからさっき関口さんにこうやってやってもらったじゃないですか、はい、あれやってもらうと自分でいくらこうやってやってても、まあ、もちろん動いてるんですよ、もちろん動いてるんですけど動ききってる感じではなくて、そうですね、左右差がねやっぱりあるんですよ。なんかこっちは若干動いてないなって感じがするんですけど、はい、関口さんにやってもらうとやっぱりぐわっとこう動いてる感じがします、ね、だからいかにちょっとねこっちの左の肩甲骨が、はい、動いてないかなっていうのがちょっと分かった気がします。肩甲骨が張ってくるとだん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 こう猫背になってくる。あ、俺猫背なんですよ猫背なんですよ。猫背になってくると内臓も圧迫しちゃうんですよ ね、 あ、うん、ね、やっぱりこうね姿勢を正し、ね、姿勢を正した方が、はい、この顔よく見るこのどうやって顔よく見るそんなことないですよ。もう本当に謙虚に謙虚に生きていきたいと思っております。で、まあ、そんなわけで、はい、そんなわけで、そんなわけで、縁の竹縄になってまいりました。縁の、ね、竹縄ですけど、はい、縁の竹縄で、竹縄でな、ちょっとおかしいですけど、まあちょっとね、はい、この辺でちょっと今までいろいろ訪問マッサージのこと、はい、いろいろざっくりですけど、はい、全体的に聞いてきましたけど、はい、ちょっと今度は関口さんのとこね、はい、やってらっしゃる関口マッサージの、うん、まあせっかくねあれですから、ちょっと売りとかって。ちょっとね、教えていただけると、まあ、売りというかですね、私もこの仕事をして結構長いですね、はいはい、うん、まあ、免許取ってすぐに病院のリハビリ科の方で、はいはい、うん、働きまして、でその時に西洋的なことを見させてもらって、はい、でその後10年間ですね、接骨院の方で訪問マッサージの専属、うん、そこでも訪問マッサージを習って、うん、で、まあ、独立したって感じなんですけども、うんうんうん、その時にですね、うちの両親がちょっと脳出血で倒れまして、うんうん、でうちの父が脳出血で 2回倒れて、で母がちょっと若年性のアルツハイマーになってしまったんですね、うんうん、でまあせっかく自分の資格があるんで治療しようということで、うんうん、まあ、両親の治療が始まったんですけども、うん、ただ父がねやっぱ全盲で、うんうん、同じ仕事マッサージ師だったんですね。あんまさん、うん、全盲で海女さんだったんですよ。じゃあお父さんから学ぶこともやっぱり、ね、父はね厳しい人で教えてくれなかったです。そうなんですか、はい、あら、自分でやれと。それは教えてもらうもんじゃなくて、うん、自分で盗むもしくは感じるものだと。そう、それこそ先ほどの暗闇じゃないですけど、24時間暗闇なんですよ、そうですよね、うん、その点も耳とか鼻はすごいです。へ、うん、なんかすごいエピソードみたいなのあるんですか。すごいエピソード、私往診っていうか父の仕事を手伝ってまして、はいはい、父を狙撃してたんです、はい、で道を間違えたんですよ、はいはい、そしたらお前どこ行くんだって言われて、分かるんですか、車でお前どこ行くんだって言われて、それ何で分かるんですか、うん、道路の段差とか気持ちって何気持ちって道路の段差とかで分かるらしくて、あ、やっぱ微妙なその振動とか、はい、いつもと違う、うん、こうなんか感覚で分かるんです、うん、そう、左曲がるとこ曲がんない、まっすぐ行ったんですよ。そしたらお前どこ行くんだって言われて、すごいっすね、うん、まあ、そんな父のね、まあ、治療をしながら、うんうん、で母の方も治療して、うん、まあ、やってましたけどね。で、まあ、長年ね現場やってきて感じたのは治せないんですよ、うん、完治ができないんですね、うん、いくら私が週に4回やろうが5回やろうが、うん、完治ができない、うんうん、でそこで感じたのは少しでもね利用者が楽になれればと、うんうん、思いながらそういう思いでやってますけどね、うん、なるほどね、うん、まあなかなかね確かに私たちのやってる仕事っていうのは、はい、きっとその治るっていうよりも、うん、なんか治そうっていうことじゃなくて、ね、今の生活を、まあ、維持したりだとか少しでも、まあ、もう少しね、うん、いいものにしていけたらいいなっていうところで根本的に治すこととはまたちょっと違うかもしれないですね。 ADL の改善と QOL ですかね、うん、まあ、専門用語使っちゃうとそうなっちゃうんですけども、そうですね、うんうん、でもやっぱりその辺はね、みんな分かってるですよね、うん、はい、ただなんかケアマネージャーなんかもこの間ちょっと何かで見たんですけど、うん、QOL じゃなくてなんかケアマネージャーの、はい、仕事が充実してると、うん、利用者さん の、 QOL も上がってくるらしいんですよ、ね、そのケアマネジメントの中でちょっと持ってたんですよ、うん、でやっぱりそのケアマネさんが、うん、その仕事が充実してるからその細かいところはちょっとね分かんないんですけども、はい、してるとまあ
やみくもにね、あのサービスが増えるとかそういうことではなくて、うん、なんかそんなにサービスが足りてなくても比較的充足してるって、うん、QOL の、 あの生活の質は上がってるっていうのがね、うん、あの調査であったらしいですよ。だからもしかしたらそのね根本的に直すことは無理かもしれないけども、うんはい、その人たちがいろいろなんか精神的なサポーターだったりとか、うんうんはい、ちょっといろんな効果が少し見えるとか、うん、そういったことでなんか生活にあのちょっと頑張れる一歩が生み出せてるのかもしれないですね。少しでもその生活レベルの底上げができればっていうところですかね。そのねお助けをしたいなと思っております。なるほど、ね、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。ね、なんか心まですごくほぐされた感じしますね。ほぐされました。ありがとうございます。言いたかったんだな。でも、ね、それが一番言いたかった。もうさっきからずっと三田さんに言われてましたからね。最後にいかがでしたか関口さん。そうですね、まあ、我々の訪問マッサージというのは、ね、まだ認知度が低いんですよね、うんうん、そうかもしれないですね、だからケアマネさんにももっと知ってもらいたいです。まずご利用者さんもね、うん、ぜひ無料体験バンバン受けてもらえたらいいですね。変な話、私の無料体験を受けたから私じゃなきゃいけないってわけではないんですよ、うん、無料体験ってどこでもやってるので、うん、2件3件受けてみて、うん、自分に一番合う方を選んでほしいですね。そうですね、あのやっぱり直接触れて、はい、あの会話をして、ねうんうん、でそういうふうにしないとわからない。わかんないです。マッサージってちょっと相性みたいなのってありますよ絶対。触ってこうマッサージをして、うん、あこの人合うな合わないなってあるんですか。やっぱりやっぱ私もあやだなと思ったら正直あったんです。あでもその方長続きしないんですよ。あそうなんですか、はい、そういうもんなんですか。伝わるんですね。じゃあこっちの気持ちが伝わっちゃうんですよね。じゃあ逆にこうなんかマッサージをした時に、はい、この人わすごいいい感じっていう風な人っていうのはやっぱりもう10年以上続いてます。やっぱなんか相性とかなんか伝わるものみたいな、はい、伝わるんじゃないですかね。10年も続けると結構患者さんもわがままになってくるんで。そう大丈夫ですか俺言ってる。でもそういうのもあるかもしれないですね。本当仲良くなっちゃうんで、うん、これ買ってきてあれ買ってきて言う。それはサービス外ですっていう。違いますって言って、うん、まあでもね言いたくなっちゃうんですよ ね、 うもう知ってますもんね、うん、いろんなことを。そうですね、私が独立した時も知ってますからね。あそうですね10年っていうね。そうですね。なるほどね。マッサージはもう自分の体一つで道具とかは使わないものなんですか。基本タオルを使いますね。タオルだけなんですね、うん、どうしても患者さんの洋服を、ね、破いてしまったりとか、うんうんうん、ちょっと汚してしまう可能性もあるので、うん、必ずタオルは1枚かけてます。はい、タオル越しにちょっと施術をするっていう感じ、はい、なるほど。じゃあ本当に自分自身が商売道具ですね。そうですね。体に気をつけて。そうです、ね、本当に体保守です。本当にそれと最後に一つだけいいですかね、はい、一つだけ胸のこの肉球は何なんですか。あのこれは肉球特に意味ないんですけども。あ、意味ないですか。あのうち猫飼ってるんで、で利用者さんに猫ちゃんの先生来たよって言われるんですね。あ、猫ちゃんの先生。あ、もう認知症のおばあちゃんとか、あ、猫ちゃんの先生って言ってくれるんで。そうですよね、そういうのあるかもしれないですね。なんか分かりやすいようにこう、ね、こう肉球のワッペンを買ってきて。なるほど、猫ちゃんの先生。あ、でもなんかそうかもしれない、うん、なんかこうありがとう私の三田ですって言ってもいくら説明してもわからないけど、うん、いつもデイサービスのこれ持ってきてる三田ですって言ってあーっていらっしゃいますかね。そういう方。そうそうそう、だからやっぱりその方が覚えやすい、うん、なんかこうなんていうんですかね、物、うん、とか身につけたりだとか、うん、結構いいと思います、ね、やっぱそういうことしてますよね、うんうん、もう何名かは猫ちゃん先生で撮ってる。猫ちゃんにゃんこ先生じゃないですよ。いやてなわけで今日は訪問マッサージについて、はいはい、やっていきましたが、はい、さあ感想を聞かせていただきたいと思いますよ。三田さん、椎野さん、はい、よかったですね。はい、うん、もうね、あのだんだんあの会話が馴染んでくるとスラスラいくんですけどやっぱりねちょっとね最初の方はちょっとねあのテンパっちゃったかなっていう感じですね。そうですね、うん、自分もなんかもうどんどん喋るだけになっちゃうでもなんかあの後半とってもなんかだんだんなんか、はい、あ、本当に聞きたいことが聞けたような気がします。そうですね、うん、やっぱどんどん聞きたいことを聞いてくれないと答えにくいところもあるので、うんうんうん、
どうでしたか？はい、あのなんか正直マッサージって休めじゃないのって思ってたけどあると思うんですが、はいはい、あのそういう体が動きやすくなることで、うん、どっかに行ってみたいなとか、うん、そういうところにつながるっていうのはすごく生活の中では大事なことなので、うん、なんかこう、うん、もっと勉強したいなとか知りたいなって思いました。そうですね、はい、あのまずは体験してみることってすごく大切なのかなっていうのがこの1時間のテーマだった感じがとてもします。まあ暗闇もそうだし、うん、マッサージにしてもやっぱりね話だけじゃなくって実際に三田さんが受けてみて、うん、ちょっと楽になったりとか、やっぱりプロの技ですよ。なのでちょっとね関心ある方は無料、はい、無料体験随時受け付けてますの で、はい、ご連絡いただければと思います。はい、関口マッサージさんでした。ありがとうございます。どうもありがとうございます。もうちょっと時間余ります。もうちょっとなんか今すごいいい感じ終わったと終わったのかなと思います。大丈夫ですか？でもね、はい、よかったです。また来月もよろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。